ご注意ください。ドアが閉まります。ご注意ください。
がとうございます。まもなく西牟田です。降り口は左側です。開くどうぞ足元にご注意ください。一部段差が大きいところがありますので特にご注意ください。ドアが閉まります。ご注意ください。JR 九州をご利用ください
をご利用くださいましてありがとうございます。この列車はワンマン荒尾駅です。次は瀬形です。お客様にお願いいたします。優先席付近には混雑時には携帯電話の電源を九州をご利用くださいましてありがとうございます。この列車はワンマン荒尾駅です。次は南瀬形です。お客様にお願いいたします。事故防止のため急停車することがありますので、お足元、お手元の方にご注意ください。
ご利用くださいましてありがとうございます。この列車はワンマン原駅です。次は渡瀬です。お降りの際にお願いいたします。車内はトイレを含めすべて禁煙です。ドアが閉まります。ご注意ください。JR 九州をご利用くださいましてありがとうございます。この列車はワンマン原駅です。次は藤野です。
九州をご利用くださいましてありがとうございます。この列車は3番荒井駅です。次は金曜日、お客様にお願いいたします。電車の方はダイヤモンドにございますようご協力をお願いいたします。停来式の方は利用可能エリアになるご利用です。明日は高い駅にございます。閉まります。ご注意ください。九州をご利用くださいましてありがとうございます。この列車は3番荒尾駅です。大村、でお客様にお願いいたします。車内は各車両に分離となっています。お年寄りや体をお持ちのお客様、妊娠ご利用のお客様、お願いいたします。
ください。次は終点原尾です。一番乗り場から普通列車荒尾行きが発車します。ドアにご注意ください。ドアが閉まります。ご注意ください。JR 飲酒をご利用ください。